長い繊維で、合成を取るために長い繊維で一回消臭をして、その上に短い繊維で音のスピード感を出す、そういう繊維を二回消臭してます。まあ紙すきですよね。それを二回やってると。それからあと電気的な歪みを取るために磁気回路に銅のキャップをかけてるんですね。ソルっていうのはそういう二層消臭と銅のキャップをかけるっていうお約束のユニットになる。